番線に各駅停車船橋行きが6両編成で参ります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。2番線に各駅停車船橋行きが6両編成で参ります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。